北秋田市つづれ湖の山あいの集落に姿を現した猿。今日も集落に行ってみるとやはり大群がいました。その数およそ50匹です。猿は集落の田んぼだけでなく民家の敷地にも我が物顔で居座りました。これまで猿が姿を現すことはなかったという集落。北秋田市が注意を呼びかけ今後の対策を検討しています。今日の北秋田市つづれ湖のガッチ地区、田んぼを見るといくつもの黒い影が。今日もつづれ湖の集落の田んぼには猿がたくさんいます。田んぼ中猿だらけです。見える範囲だけでざっと50匹、大群となって姿を現していました。猿の大きさは様々です。猿ってよく見れたの？今年だけだ。今年だけあんまりあんだな、いやんだでどうしていつが感じられるかもわからねえし。これまで猿が出ることはなかったというこの集落、先週末あたりから姿を見せ始めたといいます。こちらの猿は田んぼに落ちている何かを食べているように見えます。この場所は転作で大豆を作付けしたということで、残った豆殻などを拾っては食べているようです。近所の人によりますと日に日に数が増えています。取材をしていると猿の群れは民家の敷地にも。パイプハウスの骨組みを登ったり降りたり我が物顔で居座っていました。彼岸の供え物が食い荒らされる被害もあったというこの地区。だから簡単に手に入るのを学習すれば割とそこに何度も来るようになったりするんですよね。群れでってことですか？群れで生活しているので、はあ、その10頭から100頭までの間の群れなんですけども、その大小は当然あるんですけども、はい、何十頭で来たというのはまずその群れなんですよね。一回味を占めてしまえばまた3回も4回も、ま、来る可能性は当然あります。はあ、市の職員も現場を訪れ状況を確認しました。すると、あ、猿が続々と道路を横断しています。猿は一斉に山の中へと入っていきました。北秋田市は無線や防災ラジオを使って市民に注意を呼びかけ、集落に居つかないよう対策を検討することにしています。